こんにちは。今回はあんまり暖かくないショールを作っていきます。実用的ではないんですが、華やかで使っている時に楽しい気分になるような綺麗なショールを作っていきます。使う糸はダイソーさんのメランジテイストブルーで約 60g で、これは 60g なんですが、他は 50g、 これは 60g、 これはイエローグリーンでダークベージュ、ピンクとペールグレー、これはベージュで、こっちで花を作って、これでつなげていこうと思っています。これは全部好きな配色で作ってみてください。これで6色で、あともう1色は以前にバッグを作った残りがちょっとだけあったので、今回の編み方は尻尾編みを丸い形にアレンジしたもので、これを花に見立てて、でこのベージュでつないでいきます。まず中心を作っていきます。でこの中心は最初に輪を作って細編みで一周したところ、この最初の輪を作ります。糸端を10センチぐらい残してつまみます。で反対もつまんで、これを近づけて輪を作ります。これが最初の輪になります。もう一回くるんで、この時に右手の糸の方が上になるようにします。でこの交差しているところを指で軽くつまみます。でこの輪の中に針を入れて細編みをしていきます。で持ち方は人差し指の下を通って上を通って親指と中指で軽く押さえます。で押さえているところは交差しているところで、ここに針を入れて編んでいくんですが、この時にここがあんまり緩くなっていると編みにくいので、ちょうどいい針を持たせておきます。でこの小指で糸を押さえておきます。で輪の中に針を入れます。で引っ掛けて引き出して、もう一回引っ掛けて引き抜くと鎖が一つで、この輪の中に針を入れて細編みを8個、鎖の後に細編み2本を引き抜いて、これが1つ目の細編みで、後で数えやすいようにマーカーをつけておきます。この表2本をすくいます。この時はきちんと2本すくった方がやりやすいと思います。であと7個、全部で8個編んでいきます。で途中でこの輪が伸びてやりにくい時にはちょっと糸端を引っ張って
で編みやすいようにしておきます。これでマーカーのついている目も含めて8個で、この糸端をちょっと引いて輪を引き締めます。で、後でまた引き締めるチャンスがあるので、ここではあまりギュッと引き絞らないで、最初の細編みに引き抜きます。2本の糸の下、これで中心が出来上がりました。ちょっと引き絞って花びらを編んでいきます。まず鎖を1つ、このまま糸を伸ばします。伸ばす長さは約2センチぐらいで、長くても短くても大丈夫なんですが、一応今回は2センチぐらいを目標にして編んでいきます。で、この糸が出ているところを指で押さえて大きな鎖を1つ、これで小さな鎖と大きな鎖、次はこの大きな鎖の真ん中に針を入れて細編みを1つ、これで小さな鎖、大きな鎖、細編みで、今回はこの大きな鎖3つで花びら1枚になっています。で、全体的にも大きさを揃えた方が綺麗にいくと思うので、その大きさを揃える工夫としてちょっと一回戻ってみてやってみたいと思います。で、細編みのところが終わったところから鎖を1つで伸ばして、で、糸が出ているところを指で押さえます。で、普段はこの指の真ん中ら辺で押さえていると思うんですが、今回はこれをもうちょっと上にずらして、この糸が出ているところを下の方で押さえて、このご自身の親指の幅を目安にして編んでいくとちょっと揃いやすいかなと思います。で、私はこの親指の幅プラス細編みの時に針が入るくらいで、これぐらいの大きさで揃えてやってみています。伸ばして親指で押さえて、ちょっと上の方で目安にして、で細編みで真ん中、これでちっちゃい鎖、大きな鎖、細編み、次はまた大きな鎖、細編み、この細編みのまま糸を伸ばします。この時も2センチぐらいで上にずらして、この幅を目安にして、大きな鎖の真ん中に針を入れて
細編み、で次も大きな鎖、細編みのところを指で押さえて糸を伸ばして、で今度は上にずらして大きな鎖で、さっきまでは細編みだったんですが、3つ目は引き抜き編み。引き抜き編みの時も大きな鎖の真ん中に針を入れて糸を出して、これを引き抜きます。ちょっと指で添えて、ちょっと引き締めて、でこの細編みのところに戻ってきます。でただこの状態ではなくて、この細編みのところを裏返します。裏が手前で、最初の鎖の隣の細編みの頭に引き抜きます。最初の鎖がここなので、その隣、ここに引き抜きます。鎖の出ているところの次、2本の糸の下で引き抜いて、これで花びら1枚で、次も花びらを作っていきます。鎖を1つ上に伸ばします。2センチぐらいで、親指を上の方にして大きな鎖で、真ん中細編み、大きな鎖の間は細編みと細編みと引き抜き編み、細編みの次に大きな鎖、糸を出したら親指を上の方にして、で細編み、で大きな鎖で上の方、細編み2つの次は引き抜き編み、細編み細編み引き抜き編みで、隣さっきの隣、これで花びら2枚で、次また3枚目鎖1つ伸ばして、で親指、大きな鎖、細編み、伸ばして親指、次は細編み、引き抜き編み、
細編み細編み引き抜き編みで、さっきの隣ここも引き抜き編み、これで花びら3つ、4枚目鎖1つ、これで5枚、全部で8枚編んでいきます。123456788 8枚になったら糸を切ります。で1回鎖を編むようにしてちょっと糸を長めに残して切ります。引き抜いてギュッとして、で今編んできた方は裏で、こっちが表で、この今切った糸で、今切った糸は側面から出ていると思うんですが、これを裏を通ってこの中央寄りに出したいと思います。裏面に2本の糸が出ました。こっち裏でこっち表で、もう1本も引き締めてこれを1回結んでおきます。2回、1回で2回結びました。で糸端を通しておきます。
ちも隠しておきます。で同じようにたくさん作っていきます。同じように編んでいきます。次は鎖編みをしながらつないでいきます。で横方向にも縦にもつないでいくんですが、まずこの横のラインをある程度編んでから編んでいった方がやりやすいので、まずここを編んでいきます。で好きな位置に並べてみて、この穴は一応表と裏があるので表を揃えて、でここから始めたいと思います。最初の輪っかを作ります。でちょっとだけ緩みを持たせて、これを花びらの真ん中に手前から向こう、この花びらは大きな鎖3つでできているので、真ん中こことかではなくて真ん中でねじれている場合があるので、これも直してから真ん中で糸を引き出して細編みをします。でこの時に長い糸を向こう側にして、こっちではなくてこっちにしておいて、でこれを引き抜いて、この2本を引き抜いて細編みが1つ、もう1回花びらの真ん中に、で長い糸はこっち側、この糸を出してきて、この2本を引き抜いて細編み、この細編みにマーカーをつけておきます。次は鎖編みを7個、1,2,3,4,5,6,7、次の花びら真ん中に針を入れて細編みをします。ねじれていないか確かめてからで細編み、次また鎖を7個、次の花びら細編み、花びらと花びらの間は鎖7個、
全部鎖7個でつないでいきます。次また鎖7個、でこれでぐるっと一周します。最後も鎖7個編んで、最初の細編みに引き抜きます。これで一周終わったんですが、最後に鎖一つを編まないでこのまま引き抜いて糸を切ります。でちょっと長め、で最初の糸と結んでおきます。これで終わりなんですが、糸始末をしてみたいと思います。この白い糸の部分にちょっとほどけないように絡めてから隠していきたいと思います。もう一本もちょっとしつこめに針を通したんですが、洗濯する可能性があるのでちょっとしっかりめにしてみました。これで一つ目が終わりました。で次は鎖編みをしながらつなげていきます。2つ目の花も最初は1つ目と同じように始めます。鎖編みをする時の最初の輪を作ります。で後で針で始末するのでちょっと長めに残して最初の輪を作ります。ちょっと緩めに作って花びらの真ん中、この長い糸はこっち側を通って向こうで糸を引き出して細編み、一つ目にマーカー、花びらと花びらの間には鎖7個、次の花びら、で次の鎖編みでくっつけたいと思います。
こういうこんな感じでくっつけます。で、今回は隣り合った花は間2つでくっついています。こことここ、こことここ、2箇所でくっついています。で、この鎖7個と長さが合うように鎖3つと引き抜き編みが1つで、鎖3つ、3つと引き抜き編み1つと3つで、鎖7個分、ここと長さが合うようになっています。で、これは隣り合わせて編んでいきたいので、引き抜き編みで2回くっつけます。こことここで、ここを鎖3つと引き抜き編み1つと鎖3つ、まず鎖3つ、4つ目でくっつけます。で、次は4つ目でこっちも4つ目とくっつけます。花びらと花びらの間の4つ目、この4つ目の向こう側は1本の糸、手前は2本、ここに針を入れます。で、ここに引き抜き編みでくっつけます。で、そのくっつけ方は一回平らなところに置いてみて、位置は長い糸が手前、次は針で、次は向こうの花で、鎖3つ、反対側の4つ目で、向こうが1本、手前は2本で、引き抜くときは上から針を入れます。で、戻ってきて長い糸を引き抜きます。で、ここで一回針をくるっと戻して、これを引き抜きます。これでくっつきました。鎖3つ引き抜き編み、次は鎖3つでピンクの花に戻ります。で、ピンクの花、細編み、こんな感じでくっつきました。で、隣り合っているのでもう1箇所くっつけます。同じように鎖3つと引き抜き編みと鎖3つ、3つ、次は引き抜き編み、こことここ、向こうは真ん中の4つ目、1、2、3、4
上から手前が2本で、長い糸を引き抜きます。でこの時の位置は、長い糸が手前で、次が針で、向こう側の花4つ目、引き抜いて、ここでくるっと回してもう一回引き抜いて、これでくっついて、でまたピンクの花に戻ります。引き抜いた後は鎖3つで、ピンクの花びら、細編み、これでくっつきました。であとは花びらと花びらの間に鎖7個ずつ編んで、くるっと最初まで戻っていきます。細編みの後に鎖7個で、細編みで、最後は細編みに引き抜きます。この後鎖一つを編まないで、このまま糸を切りたいと思います。で引き抜いて一回結んでおきます。でここから同じ色のところに針で隠します。で次の花とどっちでも大丈夫です。始め方は同じです。鎖編みをする時の最初の輪っか、で花びらの真ん中、で長い糸は向こう側、細編み、鎖7つ、
次でくっつけたいと思います。隣同士なので2箇所でくっつけます。こことここ。まず鎖3つ。で、ここでくっつけます。リーチは長いと針向こうの穴模様で、ここの4つ目1234引き抜きます。ここでくるっと回してもう一回引き抜いたら鎖3つで戻ります。元の花で、これで1箇所次もう1箇所ここと鎖3つくるっ引き抜いたら鎖3つで元の穴に戻ります。これでくっつきました。で、この列はこれを繰り返して長くしていきます。で、この白い穴は鎖7個編んでぐるっと一周します。一周してきたら鎖7個編んでから最初の細編みに引き抜きます。で、こっちにも足していて、だいたいここを編んでから次の段をやっていこうと思います。で、次の段は今ここを編んできてこの部分を編んでいくんですが、ちょっとやりにくいので反対側から見て、こことここは2箇所でくっついているんですが、次は黄色い花には1箇所、白い花にも1箇所、こことここでくっついています。隣り合っている時には2箇所、斜め上の時には1箇所ずつで、こっちはまた変わってくるので、とりあえずここだけ見てくっつけていきたいと思います。ここはできていて、次ここを編んでいきます。ここのここ、始め方は同じです。鎖編みをする時の最初の輪っかを作って、
細編み、でまた鎖7個、次の花びら、次でくっつけたいと思います。こことここでくっつけます。この花びらはこことこことここの間の鎖でくっつけます。鎖3つ、引き抜き編み、鎖3つ、1、2、3で、さっきと同じように引き抜き編みでくっつけます。1、2、3、4、上から長い糸は手前で引き抜いて、でもう一回、これでくっつきました。引き抜き編みの次は鎖3つしてから元に戻ります。細編み、次はこことくっつけます。この花びらとこの花びらの間でくっつけます。鎖3つと引き抜き編み、長い糸、針と鎖3つで戻ります。これでこことここでくっついたので、あとは鎖7個ずつでスタートしたところまで戻ります。でぐるっと編んでいきます。一周してきて鎖7個編んだら、最初の細編みに引き抜きます。で次はここを編んでいきます。この花は隣り合っているところでは2つ、こことここは隣り合っているので2箇所、ここは斜め下なので1箇所、こっちも斜め下なので1箇所、全部でこことこことこことここで留めていきます。で編むときはこういう位置の方が見やすいと思うので、こっちから見るとこことここが隣り合っているので2箇所で、ここは1箇所、斜めは1箇所、こっちも斜めは1箇所、全部で1、2、3、4でくっつけます。編み始めは同じように編んでいきます。
鎖7個で、次の花びらでくっつけていこうと思います。まずここ、次の花びらと花びらの間、鎖3つと引き抜き編みと鎖3つ、123、1、123、123、引き抜き編み、1234、鎖3つで元に戻ります。これは斜めなので1箇所、こっちも1箇所、こっちは2箇所で、次はここを編んでいきます。また鎖3つ、引き抜き編み、1234、元の花に戻ります。次は2箇所、鎖3つ、引き抜き編み、鎖3つ、1234、こういう感じ。もう一箇所、これで4箇所、1234箇所くっついたので、また最初の細編みまで鎖7個で編んでいきます。でまた最後は鎖7個、最初の細編みに引き抜きます。で次、ここはここと全く同じです。隣り合っているところには2つ、
斜め下は1箇所、こっちも斜め下は1箇所、2箇所1箇所1箇所、同じことをしていきます。で次はこっちを編んでいってもいいんですが、ちょうどここがこういう形になっているので、ここに編んで、ここを縁にしていこうかなと思います。こういう形の方が可愛いかな。でまた同じようにこことここでくっつけたいと思います。鎖3つ引き抜き編み、1234、でここからはまた鎖7つずつで最初のところまで戻ります。で次の穴はこことここは隣り合っているので2箇所、こっちは斜めなので1箇所、こっちも1箇所、全部で4箇所で留めていきます。これで2箇所、次は斜め、
これを繰り返して好みの大きさになるように編んでいきます。8段編んだらだいたい80センチぐらいになりました。で長さは約160センチ。でこれからもっと横も縦も伸ばしていくので、最終的にどれぐらいまで編んだかを概要欄に書いておきます。で今回編んだこの模様は、この繊細な立体感ができて、すごく綺麗な可愛い模様になりました。それとあとすごく伸縮性に富んでいるので、肩にかけた時に体に沿う感じでずれにくくてすごく快適な感じです。これを2色とか単色で好みの色で作ってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。